こんにちは、トフィーの一緒に歌おうです。ご視聴ありがとうございます。今日はバレエとの共演第2弾をお送りします。取り上げる曲はこちら。愛は花、君はその種です。もともとは昭和54年1979年にベット・ミトラーさんが歌われたローズという曲なんですが、そのメロディーに高畑勲さんが日本語の詞をつけられました。そして平成3年1991年、スタジオジブリの映画思い出ポロポロの主題歌として宮古晴美さんが歌われました。ご存じない方もいらっしゃると思いますが、とても素敵な曲なので覚えて歌っていただけると嬉しいです。そして今日はスペシャル版としてバイオリンで安藤舞子ちゃんが、演奏に参加してくださいます。こんにちは。舞子ちゃん、どうもありがとうございます。よろしくお願いします。バイオリンの音色をどうぞお楽しみください。それでは始めましょう。愛は花、君はその種。優しさを押し流す愛、それは川、魂を切り裂く愛、それはナイフ、止めどない滝が愛だと言うけれど、愛は花、命の花、君はその種。弾けるの恐れて踊らない、君の心冷めるの恐れて、チャンス逃す君の いかがでしたか？バレエ、そしてバイオリンはお楽しみいただけましたでしょうか？ご視聴ありがとうございました。
また次の機会もお楽しみに。それでは良い一日をお過ごしください。チャンネル登録もよろしくお願いします。またお目にかかりましょう。お元気で。さようなら。